16を購入しようと思ってる方で、まあ、プロモデルか標準モデルかどうしようかって思ってる方は、めちゃくちゃかっこよくないですか？で、ケースなんですけども、これは正直に言っても、総合的にこの iPhone 15 Pro Max は非常に、ちなみに僕はここ、やっぱりみんな使ってんのはここね、これから長く iPhone を使おうと思って、今年 iPhone を買い替えようと思ってる方はもう、やっぱり僕が今 iPhone を買うならっていう部分で話をしていくなら、声を大にして言いたいのは、気にするぐらいなら、買え。はい、どうも、石原でございます。今日は iPhone 15 Pro モデル。まあ僕が使っているのは iPhone 15 Pro Max なんですけども、これについて、語らせてください。ということで、こちら iPhone 15 Pro Max のブルーチタニウムモデルを、僕は去年の9月に購入しました。もう早いもので1年経つということになってます。まあ来月9月に iPhone 16が発売されるであろう可能性の中で、まあ実際に僕はね、毎年 iPhone は買い替えてきているので、なぜ新しい iPhone を毎年買い替えるのかというポイントも最後にお伝えするとして、このデザイン、そしてディスプレイの進化とか、まあカメラ機能とか、まあパフォーマンス、とかバッテリーの持続時間とか、まあよく使ってるアクセサリー関連について、ちょっと語っていこうかなと思っておりますので、まあ今回は、まあちょっとラジオ感覚で聞いていただければとは思っております。まあ各項目いろいろ分けたんで、ちょっとその項目に沿って皆さんにね、一つ一つご説明として、をしていこうかと思います。で、もちろんね、メリット、デメリットございますので、その辺も考慮しながら、お伝えできればと思っております。で、もちろんね、アクションボタンとかそういった特徴についても、しっかりと皆さんにね、まあ僕の使い方についてもご紹介していきたいと思います。はい、ということでまずね、ご紹介したいのが、まあ僕が使ってるまあアクセサリーでございますね。あ、 iPhone に装着してるアクセサリーなんですけども、はい、こちらガラスフィルム貼っておりまして、これはね、今あのスマートデビルっていう、僕ショート動画で結構ガジェット類、アクセサリー類なんかは発信していますので、ショート動画ぜひご覧いただければと思うんですけど、もちろんどの製品もメリット、デメリットはございます。まあ、現時点で僕はスマートデビルのガラスフィルムを使っています。で、ケースなんですけども、これはケースコーさん。これは僕のスポンサーでもあります、ケースコーさん。まあ僕のね、その通常動画とか、ショート動画でも結構紹介する頻度は高いかなと思うんですけども、こちら多分購入された方もたくさんいらっしゃると思います。今ね、僕この、スタンド機能のついたマジックスタンド使ってるんですけど、最近はここがこう回ったりするものとか、あと縦になるものとかも結構ね、出ていたりするんで、ケースコーさんの最新作のケースもちょっとね、注目していただければと思っております。で、僕はね、もうちょっとこれを使っているんで、これを iPhone 16が発売されるまでは使っていこうかなと思っています。で、16が発売されたら、またこの360度回転、ここのね、軸が回転するものとか、まあ、このスタンド機能になっているものとかをもろもろ使っていければなと思ってますけど、まあ、現時点では今このね、マットケース、ということで、このケースコーさんのマジックスタンドを使っています。このマットな質感が僕はね、大変気に入ってるので、このデザイン性とかも含めてこちらを使っております。で、ここなんですけども、僕のね、ショート動画見ている方でも結構買ったっていう人多いんですけど、これ、OA プロダさんの、カメラカバーなんですけど、あ、このままよりもちょっと外した方が早いかな。外して見せた方がいいかな。あ、これ。これ純正じゃないんですよ。これはカメラカバーしてるんですけど。めちゃくちゃかっこよくないですか？ちょっと汚いな。ちょっと拭きますね。ちょっとガラスが汚くなってます。あ、このまで。めちゃくちゃかっこよくないですか？これ、カラバリも豊富なんですよね。ブラックとか、ブラックグリッターとか、シルバーとか、ナチュラルチタニウムっぽい色とか、あるんですよ。僕はね、カメラカバーが結構、レビューしてきましたけど、この OA プロダさんのこのカメラカバー、かっこいいんですよ。非常に。だから僕はね、もうこれを使ってます。はい。これを、まあ、ケースコーさんの、ケースにはめて、全然干渉しません。全然干渉しないんで、
めて使ってます。まあ、ただカメラカバーをする、まあ、弱点という部分についてなんですけども、やっぱりこう、下に置いた時にカメラカバーから先に当たってしまうっていう、ちょっとその辺のまあデメリットはあるんですけど、カメラをしっかり保護するっていう点では、まあ僕は気に入ってこれを使っているという状況でございます。はい。で、まずね、デザイン性というところからお話をしていきましょうか。はい。デザイン性。ちなみに、この iPhone 15 Pro Max に限らず、iPhone を使ってる方っていうのは、アプリケーションとかいろんなものを使ってると思う。で、使い勝手とかもそれによって多少変わってくると思うんですけど、今回ね、僕使ってるアプリいっぱいあるんで、そのアプリではなく、使い勝手、使用感みたいな話をしていくので、それぞれ皆さんが使ってるアプリケーション、まあ、使い方っていうものの、まあ、参考にしていただければなと思います。はい。で、デザインなんですけども、こちらね、フレームがチタン合金になりましたね。チタン合金のメリットについては、もちろん軽量かつ耐久性が向上しているよというところでございます。はい。ただ僕ね、去年買った時にもうすでにね、傷をつけてしまったっていう動画をね出したんですけど、今こう見る限りではこの辺だったかな、この辺だったかな、もうわかんない、わかんない。うん、どこ傷つけたかわかんなくなっちゃった。あ、このあたり。あるかな。ちょっとね、切ってこう、なってるんですけど。はい。このあたりを傷つけてしまいましたけれども。はい。なんですけども、まあ、カバーをね、ケースをするんで、そこまで本体にガチで傷がつくってことは、まあ、ないと思うんですけども、まあ、そういった感じで僕はね、これを、まあ、落としたのかな。落としてこう、削っちゃったっていう。ことはありましたけども、まあ、ほぼ問題なく使えています。はい。で、今回のその今から話すことは iPhone 15 Pro Max という部分に、ちょっとフォーカスしていますので、まあ、大画面のモデルを買おうか、6.1 インチモデルを買おうかで悩んでる人の参考にもなるかなと思います。はい。で、背面のガラスとか前面はセラミックシールドで、やっぱ高級感が増したよっていうとこですね。ただね、デメリットについては、やっぱりデザイン性とかはいいんだけど、やっぱサイズ感ですね。サイズ感が、ちょっと長時間使用するのに、ちょっと大きすぎるんじゃないかっていうね、デメリット皆さん感じてると思うんですけども。僕は、最初ちょっと大きいかなって思ったんですけど、今や、これプロマックスですよ、これ。今多分皆さん見てる感じじゃあんまりわかんないと思うんですよね。うん、あんまりちょっとわかんない。ここに、まあ、6.1 インチの、これモックアップなんですけど、まあ、こんな感じでね、こんな感じで変わってはいるんですけども、はい。まあ、特にね、なんだろう、まあ、こっち小さいです。確かに。でもね、あんまりもう、わかんない。自分で使ってて。うん。それだけ画面が大きいのっていうのは非常にね、僕のとしてもメリットが大きくなってきたというところです。はい。で、これは 6.7 インチなんですよね。うん。なので、その 6.7 インチの大画面っていうことで、これ、まあ、僕ね、SNS とかももちろんしてるんですけど、僕のね、インスタグラム、個人のインスタグラムの方もね、もう 1.7 万人くらい来て、皆さん、もしよければインスタグラムの方とか、僕の個人チャンネル、YouTube チャンネルの、日常系をやっております。はい、日常系をやっておりますので、ぜひね、石原さんの世界観もちょっと登録しながら、あ、石原さんって、こんな生活を送ってるんだっていうところもね、わかりますので、ぜひね。見ていただければと思うんですけど、こういった動画を見たり、SNS を見たりするのって、画面が大きいと、非常に見やすいんですよ。めちゃくちゃ見やすい。まあ、この違いですよ。うん。やっぱりね、6.1 インチで動画見るより、6.7 インチの方が迫力満点です。ちょっと遠くに置いたとしても見やすいですので、非常にね、やっぱり大きいメリットっていうのがあります。で、もちろん 6.7 インチなので、後で話しますけど、バッテリーに持ちに関してもね、やっぱメリット大きいと思います。はい。で、
あのディスプレイの、あのプロモーションディスプレイとか、その XDR ディスプレイについては、旧型の iPhone 14 Pro とか13 Pro とほぼほぼ変わらないと思います。滑らかなストロー、スクロールもできるから、全然ね、そこら辺はね、もう旧も、過去のモデルでも、プロモデルなら、13 Pro、14 Pro ぐらいまでは、ほとんどね、変わりません。で、僕ね、プロモーションディスプレイっていうものを、このプロモデルで使い始めてから、久しぶりに、この iPad Air、iPad Air でございますよ。この iPad Air をね、使っているわけなんですよ、僕は。うん。で、この iPad Air の大画面でめちゃめちゃいいんですよ。ちょっと iPad の話になりましたけど、iPad Air いいんですけど、一つめちゃくちゃ気になるところがあって、それが、プロモーションディスプレイです。はい。なんだろう、なんかね、滑らかじゃないんですね。こうね、スクロールするとわかるんですけど、なんかね、なんかカクカク感っていうか、ザクザク感っていうか、こう、なんかね、リフレッシュレートがついてきてない。なんかこう、見にくい。チラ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 して見にくいんですよ。けれどもね、やっぱりね、そのプロは、120Hz のプロモーションディスプレイなんで、なんかね、全然ついてきてるんですね。なんか、見てても、なんか、チカチカしない感じなんですよ。だから、僕としては、ちょっと反射してんな。僕としては、このね、120Hz のプロモーションディスプレイ。これはやっぱり、その iPhone 15、14もそうだし、16を購入しようと思ってる方で、まあ、プロモデルか標準モデルかどうしようかって思ってる方は、にとってはね、やっぱりね、この 120Hz っていうプロモーションディスプレイっていうのは、非常にね、滑らかで快適な視認性を持てるので、めちゃくちゃおすすめかなと思います。はい。ただ、その反面ですよ。バッテリー消費がやっぱりちょっと気になるところかなと思うので、やっぱり iPhone 15 Pro よりプロマックスの方が、まあ、120Hz だけどバッテリー容量は多いから、バッテリーの、まあ、その節約、まあ、消耗が早いのかっていう部分に関したら、ちょっと余裕があるかなという感じは受け取れます。はい。じゃあ続いて、カメラ機能の、まあ、実際の使用感みたいなものをちょっとご紹介していこうと思うんですけど、まずね、15 Pro Max には、テトラプリズムという新しい望遠のセンサーが、搭載されました。それ以外は14 Pro Max とか14 Pro と変わり映えがしません。4800万画素のメインカメラっていうのは変わってません。ただちょっと光学手ブレ補正とか、その暗所の手ブレのブレが、まあ、クリアになったかなというところなんですけど、まあ、ぶっちゃけ、14 Pro Max とほぼ変わりません。はい。ただね、望遠で撮影した時の画質は明らかに向上はしているかなと、個人的には思いますけど、使い勝手としてはそこまで変わりません。なぜかというと、望遠を使うっていうシチュエーションが、多分一般的にはそんなないと思うんですね。僕は基本望遠を使った、撮影っていうのを、まあ一応ね、動画クリエイターなんで使うんで、15 Pro Max と14 Pro Max での違いは明らかにこれ15 Pro Max の方が綺麗になったなっていうのはわかるんですけど、やっぱり正味その一般的にそのカメラ、ただまあ子供の動画とか、まあ自分の趣味の動画をまあちょっと撮るぐらいで使ってる方は、にとっては、そこまでね、そのカメラ機能の違いっていうのは感じないかなと思います。はい。なんで、カメラ機能の実際の使用感としては僕個人的には望遠での撮影がかなり解像度が上がった、画質が上がったかなっていう部分、ただ1点だけですね。はい。使い勝手としては14 Pro Max とかと、まあ、ほぼ変わってないという状況です。はい。で、まあ、カメラモジュールがやっぱり若干大きくなってきてるんで、ね、カメラ、ね、ここのカメラレンズとか大きくなってきてるんで、まあ、16 Pro、Pro Max どうなるかわかりませんけども、まあ、本体に対してカメラのこの比重というか、こう割合がね、だんだん大きくなってきてるっていうのは、ちょっとデメリットかなと思う部分ではあります。で、続きまして、バッテリー持続時間とか、まあ、充電のパフォーマンスについての話なんですけども、これ15 Pro Max 先ほどお伝えした通り、プロモーションディスプレイで、
A17 バイオニックチップなんですよね。うん。で、バッテリーの持続の改善が行われていたりとか、もろもろそもそも 4400mAh ぐらい、約ね。4300か4200ぐらいだったかな。のバッテリー容量があるんで、そもそもバッテリー持ちっていうのは非常に高いわけなんですよ。うん。これ、手汗が、ちょっと出てきたんで、これつけときますね。はい。で、そういう部分があるんで、実際的に僕はね、これ充電して朝持って行って、次の日の、まあお昼ぐらいまではバッテリー持ってるかなっていうことな、で感じるんで、バッテリーの持続時間についてはやっぱ最強だなと思います。もう安心感が半端ないなと。つまり、iPhone ってバッテリー持ちめっちゃ気にする方いらっしゃるじゃないですか。うん。そういった方々に僕はもう声を大にして言いたいのは、もうバッテリー気にするぐらいなら、プラスもしくはプロマックスを買えってことです。もうバッテリーの持ち時間長くしてほしいなというね、改善点の、まあ、不満というか、まあ、ところが気になるなら、もう、プラスかプロマックス、これを買えば、ほぼほぼ、バッテリーの安心感っていうのはもう半端ないです。はい。なので、バッテリーが気になる方は、大きなサイズを買いましょうっていうことをお伝えしておきます。はい。で、充電時間も、僕はマグセーフで基本充電してるんですけど、ほぼほぼ気になりませんね。はい。家に帰ってきたら、まあ、スタンドに置いて、僕は充電するんで、パッとスタンドに置いて、充電するって形なんで、まあ、そもそも、まあ、容量が大きい部分もあるんで、こう充電回数も減ります。うん、やっぱり iPhone 15とか15 Pro よりは、充電回数っていうのは明らかに減るんで、その、充電するっていう時間、と回数は、こっちの方がね、効率的なんじゃないかなと。まあ、それだけ電池持ちする、バッテリー持ちするんで、効率的かなと思います。はい。で、パフォーマンスとユーザーインターフェースについてなんですけど、ユーザーインターフェースについては、もう14 Pro とか13 Pro と変わりませんよね。はい、もうここはもう全く同じなんで、アプリの使い勝手とかも全く同じなんで。まあ、ただ、動作性能とか処理速度が若干違うっていうぐらい、体感的には僕はね、14 Pro 使っていて、体感的には15 Pro Max がすごく進化したのか、すごく速くなったのかについては、正直そこまで感じませんでした。うん、感じていません。ただ、アプリの起動とかマルチタスクとか、その辺をやっている時点で、不満は全くないんですよ。だから、全体的な使用感については、非常に快適に使えていると。うん、だから、アプリのクラッシュも、14 Pro の時と15 Pro Max にしてからは、かなり減ったんじゃないかなっていう体感はありますね。なんかクラッシュすることがほぼほぼない。たまにデフォルトの純正アプリ、写真アプリだったかながちょっとクラッシュして固まるってことはあるんですけど、その他のアプリケーションが固まったりクラッシュしたりすることっていうのは、ほぼほぼ15 Pro Max ではなくなったかなっていうぐらいな、そのパフォーマンスの進化は、まああるのかなと、体感的にはあるかなと思います。はい。で、まあ、高性能なチップを積んだとはいえ、まあ、僕なら、その、まあ、動画編集アプリとか、写真アプリとか、まあ、漏れなく使っている、まあ、だから、使っているので、その、まあ、その高性能なチップ性能を活かすアプリケーションを使うっていうのは、まあ、イコールなんですけど、まだまだね、まあ、プロマックスとかプロを買っても、アプリをあんまりハードなアプリ使ってない方とかいらっしゃると思うんで、そういった方々についてはちょっとオーバースペックなのかなと思います。まあ、ただね、ガチでゲームしてるとか、毎日もずっとこうゲームを、暇があったらしちゃうっていう人にとってはね、まあ、滑らかな 120Hz も搭載しているし、高性能なんで、まあ、ゲームするんなら、まあ、プロマックス特にバッテリー持ちもいいんで、もう完全にゲームスマホとしても、このプロマックスとかはめちゃめちゃおすすめかなと思います。で、まあ魅力的なポイントはいくつかもちろんあるんですけど、その中の一つとしてやっぱり僕が今 iPhone を買うならっていう部分で話をしていくなら、やっぱり USB Type-C。だからこそもう今買うなら iPhone 14とか13じゃない。iPhone 15です。16が発売されたから、じゃあまああんまり進化ないから。
14でもいいかな、13でもいいかなって方いらっしゃるかもしれませんけども、もう15以前のモデルはもう買わない方がいい。もうアクセサリーもライトニングのアクセサリーは減ってくる。今から USB Type-C のアクセサリーがほとんどになってくると思うんで、これから長く iPhone を使おうと思って、今年 iPhone を買い替えようと思っている方はもう iPhone15 以前のモデルはやめましょう。15以降のモデルを買わないと USB Type-C が対応していないということになるので、ここめちゃめちゃ大事かなと。で、これ USB Type-C なんで、まあ、ここからバッテリーの速度も速、あ、充電速度も速くなったし、ここから外部ディスプレイに出力できるんですよ。なんで、例えばゲーム、ここに、まあ、PlayStation 5かなんかのゲームコントローラー、Bluetooth 接続して、ここから外部ディスプレイに出力して、まあ、置いたままこうゲームプレイする。ね、そういったことがね、まあ、できちゃう。つまり、まあ、コントローラーさえ持っておけば、あ、これじゃない。こっちを、外部ディスプレイに出力して、ディスプレイで、こう、ゲームなんかができちゃうということになるんで、やっぱりね、そう考えると USB Type-C っていうのは非常に優れた、まあ、汎用性の高いものなんで、もう本当にここが一番かなと思います。はい。で、アクションボタンですよ、皆さん。アクションボタン。うん。アクションボタンについては、もう賛否ありますよね。僕もショート動画で皆さんにね、ご紹介した通り、これ何に使えますかみたいな紹介したんですけど、やっぱりみんな使ってんのは、ここね、決済です。キャッシュレス決済。楽天ペイとか、ペイペイとか、まあ、もろもろね、あると思うんですけど、ここをこう起動させたら、もうピッ、みたいな。に使ってる、決済に使ってる人が結構多かったです。はい。で、あとはフラッシュライトとか。で、ちなみに僕はここ、やっぱり、はい、写真、動画、うん。やっぱこれですね。僕も決済とか、こうフラッシュライトとか、ショートカットで、例えば、ショートカットで僕ここね、チャット GPT を起動させるっていうものにしてたんですよ。こここう長押ししたチャット GPT 起動するから、すぐにね、いろんなものをこう調べたり、チャット GPT とそのディスカッションできるんですけど、まあ、いろんなものをここにこうつけたんですけど、結果、やっぱりこれになりました。もう、写真、動画。うわ、写真撮ろうかなって思った時に、この状態、例えばこの状態で、あ、写真撮ろうかなと思った時に、自分の方に向けて、ここスワイプして写真にする。もしくは、この状態で自分のところに向けて、ここをタップする。とか、例えば自分の方に向けて解除してここを押すとか。いろいろ方法はあるんです。ただ僕は一点、個人的には動画クリエイターなんで、やっぱり動画を撮ろうとするんですよ。その時に、こう起こして動作をこうするっていうよりも、もうこの時点でこうするの。こう、パシャみたいな。もうだから、もうワンアクションです。もうそれこそって。それこそ、アクションボタンという部分のメリットを思う存分に、こうですよ。で、もう、こうです。もう片手で全部できて、あ、なんかちょっと面白いもん発見した。パシャみたいな感じですね。こうやって、まあ、ポケットが取り出す瞬間にもこう押して、かざした瞬間になってないか。あ、今音量だった。ポケット入れて、かざした瞬間にこうだからもうこう、みたいな。片手操作で、これが、カメラが撮れるっていうのは、めちゃくちゃね、利便性が向上したなっていうところがありますんで、これだけはね、アクションボタン。やっぱりこう動画クリエイターとか写真をよく撮るって方は、ここね、僕は使い勝手としてはやっぱそれが一番かなと思います。で、皆さんね、なんか質問とかでも結構あるんですけど、アクションボタンを搭載したことによっての、なんだ、誤って操作しませんか？誤ってボタンを押してしまったりしませんか？っていうことが結構みんなから聞かれるんですけど、一切ないです。結構ね、ちょっと力を入れないといけないし、一回押しただけじゃならないんですよ。こうぐーっと、ね、まあ、ほんま何秒ですけど、0.08 ぐらいかな。ちょっとぐっと長押ししないといけないっていうところがポイント高いかなと思います。もうね、このね、アップローチ、この間アップローチの僕動画出しましたけれども、これね、見てください。ここ、ワンアクションなんですよ。
僕は今ね、これね、もう、このアクションボタンは無効にしてます。これ、こっちこそ誤って操作しちゃうんですよ。ここ押した瞬間にピュッと起動しちゃうんですよ。だから、こうやってたり、こうつけてたりして、なんか手がここちょっと重なったりするだけで起動しちゃうんで、このアプローチウルトラのこのアクションボタンもダメです。僕の中ではもう気に、残念なポイント。でも、この iPhone 15 Pro、プロモデルに搭載された、このアクションボタンに関しては、もう最高ですね。最高。16も、なんかこの辺にね、新しいキャプチャーボタンかなんかが搭載されるとか言われてるし、新しい16シリーズは全シリーズに、このアクションボタンが搭載されるとかね、いう話もあるんで、ここについてはね、もうないよりあった方がいい、っていうことです。もう結果、最高です。はい。なんで、ここがもっと3回押しとか2回押しとか4回押しとかそうカスタマイズできるならね。もうこれはワンアクションだけなんですよ。長押しだけなんで、2回押したら、例えばなんか別のアプリが起動する。まあここをね、押すとキャッシュレスみたいになりますから、決済はもう僕はもうここでいいかなと思うんですよ。はい、ここでいいかなと思う。だけど、ここで、ちょっとなんかもう、例えば、誰かに電話するっていうのを登録しとけば、ここ2回押したら、もうその人に電話かかるみたいな。いう風に、こう、使い分けしたいんで、ここの操作に関しては、長押し以外の2回押し、3回押し、4回押し、4回押しは長い、ないか、3回押し、2回押しぐらいまでは、ちょっと、してほしかったなっていうところはありますけど、まあ、総合的に、この iPhone 15 Pro Max は非常に快適、正直に言っても満足度がめちゃくちゃ高いです。はい。で、まあ、その iPhone の新しい iPhone について、僕がなぜ毎年 iPhone を買い替えるのかっていう部分についてはね、やっぱり、その、まあ、新しいハードウェアとか最新のソフトウェアを使いたい。で、新しい機能、使いたい。まあ、AI 機能もそうだし、まあ、使ってみたい。やっぱりこう、なんていうのかな。こういうゲームコンソールとか、いろんな家電とかって、やっぱ買ったら3年、4年、5年使うじゃないですか。でもこの iPhone だけは、この手元だけは、この iPhone はもう毎日の生活に欠かせないんで、ここだけは最新スペックで、その、まあ、効率的に1年間を過ごすってもう決めてるんで、ね。車とか5年とか6年とか乗ったりするけど、ここだけは毎年新しい。新機能を、ライフスタイルをね、ここで楽しんでいくっていうコンセプトを僕は持ってるんで、毎年新しい iPhone を買っているというところでございます。はい。ということで今回はね、僕の iPhone 15 Pro Max の、まあ、正直な1年間の使用レビュー、まあ、約1年の使用レビューとして、まあ、使い勝手の面とか、満足度とか、まあ、そういったものを皆さんにご紹介させていただきました。まあ、いろいろこうやってね、過去に使ってきましたけども、やっぱり一番 iPhone 15 Pro Max、これ、最高です。あ、ぜひね、iPhone 16の情報もそうだし、16のレビュー動画とかも出していったり、新しいガジェットも、レビューもしていきますので、ぜひチャンネル登録もしていただければと思います。ということで本日も最後までご視聴ありがとうございました。はい、ではまた次回の動画で。